はいどうもシュータレです。今回は佐賀市サーティンペーケー行く行く満潮伝だ。今日から始めたいと思います。こんな満潮なんていやらしい名前をしときながら、とても優秀な役人から始まりまして、そして義の繁栄の礎を作ってきた武将として有名でございます。シナリオは195年昭和を有役からやってまいります。登録部署はですね、女性をですね入れたいですね。行く行く満潮伝はですね、立身出世してバリバリ仕事をこなしながら女性もちょいちょい手を出していく、ちょいちょいどころか女性メイン手出していって、女性と絆どれだけ作れるか大会みたいな、まあいわゆる島工作プレイですね。もう仕事バリバリできるのに女性どんどん抱くみたいな、そんなプレイですよ。楽しみでしょうがない。まあ、実際の満潮はそんなんでもなかったと思いますけど、まあ、どっちかといえばそれは早々ですね。あ、早々でやればいいのか。でも早々でやるとつまんないじゃないですか。やっぱり満潮って名前が素晴らしい。満潮はですね、確か珍竜ですね。満が珍竜にいるんですよ。難易度上級で史実に近くてイベントが出そうなやつ。そして寿命は長寿にします。美人薄命と言いますから、長寿にしないと女子にあんまり会えないんじゃないかって思っております。またかといってなしにしてしまうとですね、手強いジジイどもがのさばってうざそうなので、そして打ち死にはなしです。顔グラはですね、あんまりにもダサいんで変えました。はい、オープニング、ざっくりと申しますと、孫権が死んで孫策が継いでおります。孫策演術から兵を借りて挙兵いたしました。そして劉備は助手ですね。そして勝敗を呂布に取られた、そんな感じでございます。ざっくりとしております。ここでですね、ちょっと満潮の功績、満潮最初のですね功績といたしましては、ここら辺です。劉備がですね、漢中に攻めてくる時があるんですね。漢中王を名乗るところです。帝軍山の戦いを制して花公園なんかを討ち死にさせましてね、曹操も兵を差し向けるんですけど、曹操をも撃退して劉備は漢中を奪取します。漢中を奪取するのと同じくして、この慶州にいた関羽が北進していきますね。北進してここら辺に繁盛があると思うんですね。繁盛で曹仁と満潮が守っているんですが、関羽が攻めてきたのと同時にですね、川がで氾濫してしまうんですね。ここら辺かな。川が氾濫して雨金、宝徳、この2名も名将なんでございますが、雨金は降伏して捕虜となり、宝徳は切られてしまいます。だからもう水攻めにあったような状態で、繁盛はですねもう陥落間近というところで関羽に攻められます。この時に曹仁満潮で守っているんですが、曹仁も諦めかけた時、満潮はいや水はもうすぐ引きますと諦めないで戦った結果、徐行の援軍が現れて関羽を撃退します。まあ、これによって繁盛で関羽勢を抑えた。このまま関羽が北進して燕なんかを取っちゃいますとですね、ここからもう燕と都であった巨匠はもう目と鼻の先だ。曹操も劉備に向けた兵がもう出しづらいですね。巨匠を開ければ関羽が攻めてくる、もう戦闘もやむなしですね。検定を連れて戦闘をするほかなくなる。戦闘すれば劉備は長安を落とし、高能を落とし、洛陽まで来てしまう。もうここまで来れば縁にいる関羽と連携が取れて大軍で巨匠に行ける。まあ孫権がそれで慶州に攻めてくるんでしょうけども、まあ慶州取られたとしても縁と効能でもう連携が取れるので、まあ、そこから慶州に戻るもよし、曹操攻めるもよしという状態ですね。こうなってたらだいぶ劉備軍も違ったんではないでしょうか。長安から洛陽まで取ってしまえば人口がまず違いますからね。経済活動が全く違います。益州だけではもうほぼ積みの状態でしたね。あの北伐に行く時の諸葛亮の水師の表でも言っておりますが、もう正直言って勝てるとは思ってないと。ただ出なければもう積みでございますと、北伐ワンチャンにかけるしかないっていう、諸葛亮でも勝てるとは言ってないんです。あの北伐開始した時にすらですね、
北伐は勝てると思ってやったではなくて、出なきゃどうせ罪なんです。それが諸葛亮の北伐でございます。だから北伐で経済を疲弊させたとかいう批判もございますけど、そもそもしなかったらどうせ死んでたっていう、まあ、結局ダメだったんですけど、でそれがまず満朝の活躍の第一部隊ですね。次がですね、合肥なんですね。合肥の防衛戦、合肥はここですね、もう孫吾の境目にございます。ここら辺も孫権が陣取っておりました。慶州までもう孫権ですね。ここをですね、魏はですね合肥で食い止めてたんです。ずっと合肥です。で合肥ここにはちょっとないですけど、川がありまして、川のすぐ近くに合肥に城があったので結構守りづらかったですね。あの川がすぐそばにあったら守りやすいと思いがちですけど、呉は水軍が強かったので川があればもう川を制してすぐ上陸してくる。だから満朝はですね、上奏して合肥の城を新しくもうちょっと内陸に作ってほしいと言ってですね、上奏が認められまして、合肥新城という合肥の新しい城を作って、もう毎年のように恒例御用事のように孫権や陸遜が攻めてくるんですけど、ことごとく撃退。もう合肥の守り神として満朝は君臨したのでございます。まあ、ざっくりと言ってこの2点ですね、満朝の活躍は。というところで始めていきたいと思います。さあ固い話はここまでにして、おなごあさりに参ろうではございませんか。おなごはですね、今空いているおなご、在野からやっぱり行きたいですね。卑弥呼様が北海にいますね。北海の卑弥呼様から行きたいな。卑弥呼様は確か人徳が絆になると人徳がつくんですよね。確か伝授特技人徳でございます。だから卑弥呼様を落とせば女子の家に入り放題、そういうことでございますよ。さあ楽しみでございます。まずそこから始めて、あとは空いてる女子のもとにまず行くのでございます。仕官するのはその後でもよろしかろうと私は思いますが、多いですね。エロ本が売ってます。エロ本売ってていいですよ。そして卑弥呼様は宝物に興味がある。宝物を買わなければいけませんね。宝物を用意するんだ。どっか宝物売ってるとこはないのか。ちょっと酒場で依頼を受けながら宝物を途中で買っていきましょう。あ、ここに宝物あるのにお金が足りないぞ。あと10円。よし、ここで巡行だ。おっと、ここでイメントだ。李覚氏が董卓の死後長安で横暴を振るい、検定が逃げてくる。そして曹操が保護するイベントですね。はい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 。漢王室もこれが運の月。曹操に保護されることによって、曹操の息子曹丕が禅譲を求め漢王室は滅亡してしまうのです、というイベントでございます。ずいぶん私先のことを言いましたけども、これによって孔融が北海を放棄、孔融が滅亡、長征が死亡して長州が後継ぐ、長州と曹操でまた遺恨が残るわけでございます。あらら、さっきの宝物は、ちょ高いものに変わっちゃってるし。おっと、またイベントだ。宝物買おうとしてんのにイベントが立て続けに起こるぞ。曹操との戦いに敗れた両夫は劉備を頼る。少しよ、はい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 。これはですね、クコドンロウの家ですね。劉備のもとに逃げた両夫を使ってですね、劉備と両夫の仲を仲違いさせる。そして両夫は劉備の家費を奪ってしまう。劉備は曹操を頼ってくるわけですね。これ張飛は下校で酒が飲めなかったって話もございますけどね。さあ両夫が可否に入る。さあ配置が動いております。さっき上州に行った劉備のところが両夫になっております。で劉備はここ将だけになりますね。まだ卑弥呼様いるかな。あ、まだいる。卑弥呼様、早く会いに行かなきゃ。装飾でもいいのかな。宝物は装飾でも OK ですか。まずはですね、同志を作っていくのが重要だと分かってきましたよ、私このゲーム。またイベントか。これは長州にはめられるイベントだ。核がはめるという、これは三国志演技ですね。お会いできて。おっと、出たスーシーの、ね、なんだこの父たまんねえな、おい父たまんねえな、おい、なんだあれ、なんだあのエロ気違い、すげえな、おい
すげえぞおい。やばいぞやばいぞ、天意天意、倉庫やばい、天意と倉庫が死んでしまう。女にうつつを抜かして曹操も男でございます。そういうイベントでございます。これに懲りて女にうつつのを抜かすことのないよなんて言っても、曹操はいっぱい子供がいますからね。その後もうつつを抜かしたんでございましょう。全く羨ましい男だ。さあさあさあ、いきなり会えれないでしょうね。これはいきなり会うのはほら無理ですね。宴会を開いて楽しげに宴会をやりましょう。そしたら来るかもしれない。失礼し、お元気か。全然来ねえじゃねえか。なんだこれ、全然卑弥呼様来ないんだが。お初にお目にかかります。来た、麗しい。この目の端のあのぽっちりたまんないですね。たまんねえ卑弥呼様、たまんねえダイヤモンド映像、たまんねえ。そっちの卑弥呼じゃねえよ。村西徹にぐっちょんぐっちょんじゃないよ。よし、ここでちょっと親近感を上げてまいりましょう。何用でございましょう。何の用でございますよ。ちょっといたずらしに来たんでございます。ちょっとだけですよ。よろしいでしょうか。よろしいですよ。どんどん行きましょう。話があります。話があります。ですね、ちょめちょめがしたいんです。あ、受けましたね、受けましたね。行きますよ、これこれ行きますよ。一気に上げちゃいますよ。よし、70まで上げたんで一旦賃料に戻って依頼を報告してまいりましょう。その間にどっか行っちゃうと嫌だな。なんだこれは、絶戦だ。勝てるかな。クネロケチョンケチョンに罵倒してやるよ。よし、最終は大反論で締めじゃ。よし、論破、勝つとしてございます。上手であった。上手なゲイ、上手なゲイではないよ。どんなゲイだ。おっと、戦っておるな。うっかり弛緩してしまうと、ああやって戦いに駆り出されて女子のとこに行けなくなる。 お目にかかる。おう、シバローだな。かシバローは芝居のお父さんか。面識を得ておいていいかもしれない。ほら、金よこせ。よし、金を巻き上げた。卑弥呼様のもとに参ろう。女に会いに、ずいぶん長い距離、何日もかけて女に会いに行くんだ。なんていう一途な満長。さあ、一気に落とすぞ。何用でございましょう。何のようでございますよ。何回言わせるんだい。さあ、宝物をあげようじゃないか、君に。お前が俺の宝じゃ。お満長でゲス。さあ、交換状態。うん、もうやれそうじゃないか、満長くん。いけるぞ、今。おや、卑弥呼殿、何か考え事ですか。まあ、満長殿ですか。あ、実際に言われてみたら、ああ、満長。ロシ教という宝物を求めている。いいですね、宝物探しだ。さあ、どこに行けばあるのかな、ロシ教というのは。よし、ロシ教ゲットしたぞ。洛陽にあった。洛陽に女子が一人いるな。ちょっと宴会で来るか。サイエンちゃんだ。お初にお目にかかる。来ないか。クソ野郎ばっか来やがる。この名前が満長だからって野郎ばっか来やがる。困ったもんだ。来るまで宴会開いてやろうじゃねえか。お会いできて嬉しく思います。よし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 、嬉しく思う。よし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 、こうやって唾をつけといて、私はこうやって親近感あげといたら弛緩しにくいだろう。え、私のことが気になって弛緩しにくいであろう。必ず迎えに来ると今くどいておこう。よし、サイエンちゃんがこれで80だ。今のところ現状在野になってる女子はいかほどいるのか、ちょっと調べてみようではないか。さあ、卑弥呼様と大井ちゃんもいいですね。大井ちゃんもいいな。大井ちゃんは人妻だけども、まだ人妻なのかな。酒興味でいけるって、酒で釣れるってのもまだ素晴らしい。またあの胸元がいい。たまんねえな、おい。もう空いてるのが3人しかいない。これは急ぐべし。しかし朝鮮ちゃんとかいいな。やっぱり朝鮮ちゃんとかいいよな。この両夫のこの娘、これ娘、これなんだこの無駄に巨乳、たまねえなおい。早く両夫を滅ぼしてこれ物にしようぜ。同士に入れたいわ。あとさっきのスーシー、たまねえなおい。そしてこれだ、小教に、あ、大教だ。大教と小教、小教と大教、小教大教。ああもうなんだもうこれ、なんだこれ。もう両方とも交渉か、性交渉伝授か。いいな、やらせてくれるんだ。あー、たまんねえな。
ちょっとこの天水行こう、天水先にこれ親近感上げとこう。バトンみたいなあんな荒くれ者につけ込まされたら困るんだ。嬉しく思う。なんだリテンこの野郎。リテン、学信、ウキンの三バカコンビなんて最初言ってたのに、あいつらどんどん評価が上がってきてもう名称呼ばわりじゃねえか。最初の三国志でのパラメータひどかったぞ。よしよしよし、宴会に釣るぞ。お初にお目にかかる。女子が来ない。相変わらず男子にモテる満潮さんでございます。そういう満潮じゃないんだぞ。何やらしいこと考えてんだ。お満潮さんだぞ、こっちは。お満だぞ、お満。お満の方だ。お満の方じゃ女子じゃねえか。お初にお目にかかる。来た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 。玉ね乳してやがんだよ、この野郎。たまねえな、あんなところにケツがあるとは。よしよしよし、開けとこ開けとこ。在野のうちに。何用でございましょう。何の用でございます。話がある。話があるってゆたたた笑われたでござる。見透かされておる。私の下心。大井ちゃんには。今日はどうされましたか。今日はですね、ちょっと僕の息子さんのちょっと具合を見てほしいんですね。ちょっといいですか。ちっちゃくて笑われたでござる。今日はどうされましたか。今日はですね、やっぱりせがれの調子がちょっと良くないので、ちょっと見ていただきたいと思いますよ。あ、また笑われてでござる。全部笑われるな。何でも受ける。何言っても受けるぞ、このお姉ちゃん。相性バッチリだな。お聞きください。たまらんな、このゲーム。よし、これぐらいでいいだろう。さあ戻るぞ。長い旅路戻るぞ、北海に。私は戦乱の乱世の島耕作とならん。出世して出世して女を抱きまくる、そんなプレイがやってみたいんでございます。我乱世の島耕作とならん。何回言うんだ。さあ卑弥呼ちゃん、卑弥呼ちゃん、卑弥呼ちゃん、ほらいいでしょう。卑弥呼殿、お喜びくださいませ。なんてこれは、これは本物の、本物の、これすごいバイブ、すごいバイブ、すごい。ああいい、これすごい、もう下品だ。絆成立パンやお。ちょっと下品だな、シューター君は。なんとか、おっと人徳得ましたね。なんとか上品な下ネタを言えないものか。さあ次は、次は次はサイエンちゃんとか行きましょう。サイエンちゃん本物でございます。また24日もかけて、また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 落葉まで、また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 二発やし、新聞や、新聞、新聞や。できるんやったら言っといて、半端ないって、満潮半端ないって。すげえスケベやし。よく来てくださいました。ほらもうメロメロじゃないか。あげるよ君に書物を、五種の写本さ。なに、ちょっと僕の裸が映ってるけど、浴場しないでくれたまえ。嬉しいわ。嬉しいかい。そうかい。じゃあ喜ばしてやれないとな、もっとな。俺のお袋さん見てどう思う。交換状態になりました。それが答えかい。まあ満潮の殿ですか、さっきからいるよ。一つ力を貸していただけませんか。ん、高名な学者が寄せてみた。おっと、書物買い込みだ。書物探索。女は買ってこさせるのが好きだな。しょうがねえ。こうやっていいように使われてる気がしないでもないが。おっと、同志に卑弥呼様を入れるの忘れていた。母兵頼めるぞ。卑弥呼様に母兵頼んだらできるぞ。さあ書物を探しながら卑弥呼様と新書のやり取りで、元からの私の知り合い劉陽と孟海を同志に引き込むことに成功だ。よし、これで同志は早くも4人。ただ野郎が多いな。これ全部女子にしたいんじゃ、ハーレムにしたいんじゃ。よし、ちょっと出陣するか。進軍だ、したくせい。進軍だ。勇ましいな、なかなか。満潮の声は勇ましい。よし、満潮勢初めての戦いだ。なんだ、長老と戦うのか。なんだこれは、一気か。やるとしよう。百姓一揆か、これは。承知しました。よし、これで強撃だ。あっという間に解けるであろう。よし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 。ここまでか。本陣が危ない、本陣が危ない。戻るんだ、本陣に戻るんだ。
民と戦ってるではないか。大丈夫かこれ。民と戦っているけど わしらは大丈夫なのかこれは。さあこれはどうなるか。卑弥呼様出てくるんだ。本陣から出てくるんだ卑弥呼様。卑弥呼様出てきてくれない。ここまで。まあ壊滅したぞ。ちょっと卑弥呼様何計略使えるんだ。なんだこれ。軌道行進部士気がなんか 3段階アップ。騎士ビンビンビンアップだ。騎士がチンコビンビンビンで将兵回復すげえこれ。お敵は目の前に2部隊いる。奴らを倒すんだ。行くぞ。陣が落とされると我々の士気が落ちてしまう。お満朝の鉄壁采配だ。満朝が鉄壁なんだ。お任せを。さあこれで強撃、強撃入れて。でも相手は槍だ。これは苦戦するぞ。これぞ老練の。おっと陣を取られてしまった。守りにこそ。しかし追っていくんだ。やろう止まれこの野郎。止まるんだこの野郎。守りにこそ経験の差が出るものよ。よし、ここが正念場よ。傷を癒しながらジジイを追い込む。待てこのクソジジイ。守りにこそ経験の差が出るものよ。経験の差出てんのかそれ。逃げてるだけだぞお前。さあジンに引きこもった。耐えて。よしよしよし。ここが正念場よ。回復回復。さあ壊滅。屈辱じゃ。さあなんとか最初の出陣を終えて。おっと卑弥呼様に1位取られてしまった。さあ2位は402金402でございます。さあ所持金2000増えて武名も増えた。まあ武名はどうでもいいんだけども、なんで炎章につかなきゃいけないんだよ。いや残った。よしこれで3円じゃ。もう同志になって、同志枠はいっぱいおっぱいだ。始めますよ。ただ私は絆が結びたいんじゃ。おっとあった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 。これだこれだ。ほらよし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 。これであの女子も私のものだ。まさかその顔は。探していたエロ本を持ってきたんですよ。女子でも見るんですね。あ、いえ、ついちょっと夢中になっちゃって。早く見せてください早く。いやいや俺など結構だ。今日私はどんな書を読むよりもあなたの体を見たことで素晴らしい気持ちになりました。そして結ぶのだ絆成立パン屋を。お、文化ですね。いやらしい文化が担っておりますよ。これはいい。こうやって女子と交流を深めて。リアルではなかなか私は女子と交流を深めていないが、ゲームの中は女子と交流を深めていく。これがゲームの素晴らしさだ。どうや、はあ、さあ次大井ちゃんだ。大井ちゃん今日はどうされましたか。今日はですね、いいもの持ってきたんですよ。お酒一緒に飲みませんか。酔わせてやっちゃうなんて子供みたいな。嬉しいですか。嬉しいですか。そうですか。私も嬉しくなっちゃう。さあ来たぞ。何を求めるか。おっと探検。俺の探検じゃダメかい。ダメかい。そうかい。さあ探検取り戻すイベントだ。金城武士、金城武士のところに行けばいいかな。あの初代おねむしゃの下手くそな演技の金城武士のところに行けばいいんだな。棒読みだったもんな。あ、また五種の写本とか言ってる。これ薄い本、薄い本、薄い本いっぱいもらっていかないと。薄い本すぐなくなるから。さあ調査だ。おっとイベントだ。孫作から玉児を七に取った演術は、あ、これは皇帝戦勝イベントですね。はい、演術皇帝戦勝してみんなドン引き。そこな申し上げます。そんなちょっとどやっちゃったおかげで演術は孤立してしまいます。朝敵でございます。よし、こいつが担当を持ってるな。一騎打ちだ。いざ。このおまんちょうに立てつく気か。おまんちょうは優しく扱え。開幕のビンタだこの野郎。バチンと食らわしてやったぜ。なるほど、4ターン目に攻撃か。それに合わせて私は防御を入れて最後必殺で合わせる。オーソドックススタイルでいくぞ。まずは攻撃だ。攻撃、そして防御される。必殺来るか、うん、必殺来るか。
ちょっと負けている状態。ここをしっかり防御して。さあ、これがマンハクネのスペシャルフリチンビーム。決まった。おマンハクネの勝ちだ。敵などない。敵などない。さあ、このブロック経験3を獲得してございます。お返ししますんで、お許しよ。まあ許してやろう。よし、これで女子3人もゲットしたぞ。今日は素晴らしい仕事をしている。まだ仕官もしてないんだが、ほら、その手にある担当は、この手にある担当かい。これはね、俺のせがれだよ。懲らしめてやろうかい。族も懲らしめたが、あんたもちょっと懲らしめてやろうかい。まあこれは確かに、なんと俺を言えばよいか。俺なんかいらねえよ。さあ絆成立だ。パイヤオ、切羽が3ですね。これで政治関係の仕事もどんどん上達するようになります。さあこうやってハーレム状態にして大手を振るっていきましょうか。同志枠増やしたいな、もう。しかしお金がないんじゃ、わしは金がないんじゃ。これ猶予とか優勝ですからね。だから猛海は外してもいいかな。うん、猛海を一旦解除して、おいちゃん編入だ。始めるわ。始めるわ。まあ猛海は猛海で絆を結べたらいいですね。さあ仕官するか。私ハーレム状態で鳴り物入れ仕官しますが、曹操様どうですか。私みたいな男使えると思いませんか。仕官しますよ、同志と一緒に。もしご迷惑でなければ、このマンハクネを曹操軍の末席に加えてはいただけませんか。そなたの申し出、まさに万人の味方を得た思いだ。よしよしよし。 お存在感により初期功績プラス1000だ。ということは八品館からスタートじゃないか。これはお八品館スタートだ。さすが鳴り物入れ、私はスタートしていくのだ。召喚名乗れますね。おお、まあ白麗が召喚を名乗ったぞ。地匠になるには都市の訓練実行あと1回、紙幣の陛下熟練100以上、7品館になる。おなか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 軽いですな。おっと、曹操様から我門将軍授与だ。将軍になったぞ。統率と武力プラス1、指揮兵力がプラス4000だ。表情だ。みんな提案している。私も提案せねば。臨機応変なんてどうだ。どうだ。話があります。お、書こうとも私の案に賛成だ。お、テイクまで。いいぞいいぞ。みんな私の案に賛成している。どうなるか。おい、利点なんで邪魔すんだお前。あまりにも苦しい理屈だ。お、ここは絶戦か。面白い。利点なんぞが私に盾つこうなどと片腹痛いわ。それがしを簡単に。戦ならともかく絶戦なら負けないぜ。大主張か大挑発を出してくるかもしれないが、私は大挑発2発も余っている。全てさあ攻めさせてもらおう。大主張できたか。ここは取られる。うん、いきなりタイに戻されたぞ。勢いがあったのに。さあここは見事に何もできない。せめて大主張でいくか。さあどうなるか。しかし、よし、ここは通った。そうか、まるで麻雀のようだ。通るか通らねえかだ。挑発で負けはないと。しかし、よしよしよし、押しているぞ。さああと2ターンだ。あと2ターン耐えればよい。向こうは大挑発を出すしかない。しかしそうしたら私のところには反論しか残らなくなる。しかし相手は、相手もそうか、反論しか残らない。これは勝ちだな。しかし私の勝ちだ。そうか。さあ大反論同士で決めようじゃないか。なるほど。さあ利点の HP は0だ。私が罵倒したぞ。勝つとし。上手であったな。上手なゲイ。上手なゲイといっても上手な同性愛者じゃないぞ。何回もせんだこれ。よしよし、そんなこと。こうなった。これで私の案が通る。始めるぞ。さあこれはどうなるんだ。私の案が通っても私の得には何もならないのか。これはどうなってんだ。これは任務を預かっております。出陣。
行きたくねえな。でも曹操様と一緒に行くんだ。私は士兵も連れていくよ。わかりました、行きますよ。全軍今こそさあ満潮の参戦だ。話が任せていただけるか指揮を。お任せいただこう。お満潮部隊に半将と核だ。なかなか豪華だぞ。で味方はどこにいんだ。あ、こういう布陣でございますか。行くぞ。とりあえずここら辺に移動します。え、みんなどこ行くの。これみんな引いてるみんな引いてるんだが、味方ペンペンだな。これうち、いや今ならいけんじゃないか。深くよし、静かに敵本陣だ。お満潮静かに敵本陣行くぞ。ここで本陣落とさないと負けだろう。よし、タイマンだ。落とせるか本陣。みんな戻ってくるな。まずいな。ここまでか。賢秀も壊滅してしまった。曹操軍弱いな。せい、やられたか。本陣守備隊を私は倒せるのか。あ、すごい勢いで戻ってきたんだが、あ、これすごい勢いで戻ってこられて、これまずいんだが、これに逃げよう。進め。さて、向こうの援軍すごい来るんだが、これ来るんだが、そこは耐え抜くのだ。ちょっと満潮、これまずいんじゃないの。満潮これ自陣まで戻んなきゃまずいんじゃないの。これ進め。戻って退却じゃないの。これ領州の金馬すげえ援軍来るんだが、向こう全軍勝つべくして勝つ。曹操様これ無理じゃない。これ力押し無理じゃない。これちょっと曹操様采配間違えてますよ。これ戦略曹操様ダメですよ。これ曹操様の負けですよ。これでも暗い。抜かれちゃったし、私は負けなかったかな。お、巨匠が劉備軍に奪えたぞ。おい劉備が皇帝擁立しちゃったぞ。おい、ああ卑弥呼様が捕虜になっちゃった。おどうなってんだよ。そういきなり波乱の展開だ。行くか。北海担当になってしまった。のんきに正気を通して宴会。まあ言われたことはやるよ。それがサラリーマンだ。というところでいきなり就職した途端波乱含みの展開となっております。いくいく満潮伝乱世の島耕作シャープ1終了でございます。また次回よろしくお願いいたします。